これで公演は無事に終わりだな。いい話だったぜ。おお。兵役士のお姉ちゃん。そこでこの衣装なわけね。クリューのさっきの演技どうだった？ホナーのように赤い魔女ぽかった？ぽかったぽかった。クレー魔女の衣装だったのか。かわいい。さっき影を見たとき帽子のつばが広くてすごくかわいいって思ってたぞ。その通りだね。クレーも気に入ったよ。ありがとう。ゾシモスお兄ちゃん。ゾシモスし、このカヌポ、いい仕事をなさられたりたいんだよな。違う違う。カヌポ。監督のお兄ちゃん。監督のお兄ちゃん。お兄ちゃん、お兄ちゃんと、テレマツ、テレマツな。監督のお兄ちゃんはすごいや。至極当然にござる。それは確かにすごいな。それがしは、ずっと小物を作り続けてきたよ。これぐらいやるのは当然でござる。仕立ても一つの技術です。イディアさんはご自分が思っているよりもすごいですよ。ちょっとお先に失礼します。みんなは話を続けてくださいね。てれてるイディアし、萌え、萌え。皆さんちょっといいですか。特にゾシモスさん、あなたの夢を一時的に叶えてあげるとイディアさんが。さてさてみんな準備はいいですか。ココミちゃんが見繕ったんですか。うわー、今存在しない記憶が生まれてきたわ。今なんか急に自分には産後の宮ココミという姉がいて、父親と母親は海外に出張で仕事に行っていてずっといない、1年以上いない、高校生の姉産後の宮ココミと一緒に2人暮らしをしている、自分は高校に入学するときに制服を買ったのだが、なんだか少し長い、そして足を引きずってしまうのでこの裾上げをしたいのだが、わざわざお店に行くにはちょっとお金がかかる。そこで自分の姉産後の宮ココミが、じゃあ仕方がないわね、私がやってあげますと言って裾上げをしてくれているという、そういった感じのちょっと存在しない記憶が。喜びっていうのはそう簡単なもんじゃないぜ。そんなことをおっしゃらないでください。きっと監督も喜んでくれますよ。自分の作品にふさわしい役者が現れて作品を本物にしてくれるんです。うわ、ココミに見上げられてる感じの感覚になれてよ。これ実質 VR やん。このマップ期間限定なのマジでもったいないな。私はただ全ての夢や願いは瓶の中にある光のようだと思ってるんです。夢を追い求める途中だろうと、すでに夢を叶えていようと、自分だけのこの光を思い出した時に笑顔でいられるのなら、なるほどね、それだけでいいんです。ああ終わっちまった。いい話だったな。でも夢って叶ってない時の方がキラキラしてるんだよな。不思議なことにさ、夢ってのは追ってる時が一番楽しいんだよな。叶っちゃうと急に全部なくなっちゃうんだよ夢って。だから叶えたその先で別の夢を見つけないといけないんだよな世の中。これは大人になると分かることなんだけどさ、夢って叶えるまでは無限なんだよな。例えばさ、お腹いっぱいねるねるねるねを食べたいっていう夢があったとするじゃん、まあ、車を買おうとかでもいいよ自分の好きな叶えるまではさ、そのなんかお金をいっぱい貯めようとかさ、そういうのって叶った瞬間にさもう味が分かっちゃってるから、その先がないんだよね。その叶えるまでのワクワクとかドキドキとか、そういうのって大人になればなるほどさ現実が叶っていって、叶ったら一回きりなんだよな。でも叶えるまでは無限なんだよな、その楽しみって。叶ったら叶った瞬間の楽しみしかないんだよな。なんかそれがね、大人になっていくと悲しいことでもあるよな。だから大人になっても夢を探し続けるっていうのは大切なことなんだマジで。ちなみに私は毎回毎回夢を更新し、旨味を吸い尽くしては次のうまいものを見つけるみたいなことをしているからとても楽しいぞ。叶った瞬間の次同じことがあった時の感動の薄れに絶望したことはある。だから次を見つけようみたいな、なんか当たり前になってっちゃうんだよな、だんだんね。これを叶えたい、あれを叶えたい、ちゃんともっとこうって思ってる活動者としてっていう、ちょっと真面目な話。更新し続けていきたいな、楽しいとか嬉しいとか。